今回は薄毛や白髪隠しができるハーフアップのご紹介です。表参道夏夜ヘアスタイリストの川城が解説をしていきます。今回は間違ったハーフアップで目立ってしまう薄毛や白髪をカバーする方法をご紹介していきます。ポイント1、皮周りの髪の毛を落としていきます。ポイント2、斜め下に向かって分け取っていきます。ポイント3、毛束の内側を左右に引っ張り毛先を収めていきましょう。今回は顎ラインのボブのモデルさんでやっていきます。 N ドットのオイルを使って髪の毛全体になじませてアレンジをしやすくしていきます。毛先までつけてまとまりを良くしていきましょう。はじめに失敗例からです。顔周りから全部拾って真横に分け取ったハーフアップにしてしまうと薄毛も白髪も目立ってしまいます。隠したい部分を押さえて綺麗なハーフアップを作っていきましょう。こめかみ部分など顔周りの髪の毛を下ろしていきます。ハーフアップを分け取るときは頭の形に沿わせていきましょう。こめかみあたりから斜め下に向かって分け取っていきます。斜め下に向かって髪の毛をしっかりと溶かして整えていきましょう。毛束を下に向けたまま結んでいきます。毛束を下に向けたまま結ぶことによってスライス線が隠れてくれます。毛束の内側を左右に引っ張ってゴムを締め直しておきましょう。最後に飾りピンやバレッタをつけて完成です。斜め下に分け取ることでスライス線が隠れてくれるので薄毛や白髪隠しにぴったりなハーフアップです。ぜひ参考にしてみてください。いかがでしたか？この動画が少しでも参考になりましたら高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。